水と相性悪め。地上では強気なリノも水中ではおとなしい。水を嫌う姿はまるで本物の猫のよう。まずはリノについてざっとおさらい。こんなに正統派イケメンなのに、言動は正統派どころかサイコパス発言多めのリノさん。メンバーから悪魔ウサギと呼ばれており、唯一の年上メンバー、バンちゃんにも強気で立ち向かいます。ワードチョイスがいつも独特で面白く、リノワールド全開なんですよね。リノの人生の目標は、健康に生きて自然死することなんだそう。スキズの YouTube では、健康に生きて僕たちみんな自然死しましょうとステイにまでも自然死を布教していました。そしてリノといえば、お尻ハンター。パフォーマンス中、練習中、日常生活、どんな時でもメンバーのお尻を触っては、やってやったぜと嬉しそうにしています。被害者のメンバーがなんでお尻を触るんだと尋ねると、本人は、見えるからなんとなく、と話していました。理由がなんともリノらしい。最初は被害者だった他のメンバーも、今ではリノに釣られて全員がお尻ハンターになっています。さてそんな普段は強気なリノですが、水が大の苦手で水の中に入ると一気におとなしくなります。スキズは YouTube コンテンツで時々プール遊びをしてくれます。何でもできるイメージのリノですが、泳ぐのが大の苦手。水の中に入るとまるで借りてきた猫のようにおとなしくなってしまいます。そんなリノを見かねて、周りのメンバーはいつも手伝ってくれますが、浮き輪にもうまく乗ることができずひっくり返る始末。ステージ上では完璧なリノですが、こんなダメダメな部分が見られるなんてなんだか新鮮。他のメンバーが楽しそうに泳いでいる時も、リノは隣で静かに眺めています。それを見かねたチャンビンは、僕が水泳を教えてあげる、とリノの手を取り水泳を教えてあげます。その姿はまるで親子のよう。普段主導権を握りがちなリノが、チャンビンに主導権を握られている姿が可愛すぎる。みんなで潜水ゲームをしようとなった時には、リノは真っ先に不正行為に走ります。チャンビンに不正行為を疑われても、何食わぬ顔で不正行為を否定。他にも6月27日にアップされた、スキズコードエピソード57で、メンバーみんなでプールの中でラグビーをしている時の出来事。リノとチャンビンは同じチームだったのですが、チームプレイのラグビーでリノがあまりにも活躍できず、痺れを切らしたチャンビンがリノに、リノヒョンは水の中で何ができるんだよ、と的を置いた一言。これにはメンバーも大爆笑。いつもは倍返しするリノですが、今回はリノも何も言い返せません。リノはまだまだチャンビンとの泳ぎ方の練習が必要なようです。ですが、水が苦手なリノが珍しくこのゲームでは大興奮。他のゲームでは、ピリを軽々しく抱っこするなど、お兄ちゃんらしい一面も、よっぽど楽しくゲームをしていたことが動画越しにも伝わります。浮き輪に乗った状態で綱引きをするゲームでは、浮き輪に乗るのにすっごく時間がかかっていたのですが、いざゲームを始めると10秒も経たずに負けてしまいます。これには同じチームのメンバーも大爆笑。水中ゲームでここまで周りを爆笑させることができるのも、ある意味才能かもしれませんね。水が苦手なリノですが、実は他にも弱点が。リノは高いところが苦手でかなりの高所恐怖症なんです。デビューした時期にメンバーと一緒にナムサンタワーに登っている映像では、表情がこわばってしまうリノ。横にいたハンは、掴んで、と自分の腕をリノに差し出し、エスコート。何これ、ミソ、尊い。いつもは頼りなさげなハンがお兄ちゃんのように見えてかっこいい。普段は甘える側のハンの意外な一面を見ることができました。絶叫系のアトラクションも苦手なようで、遊園地でバイキングを乗った時には、ずっと目をつぶって渋い顔をしていました。なんと高所恐怖症のリノはジップラインにも挑戦したんです。乗る前からおじいちゃんのように腰が引けており、メンバーからも大爆笑されるリノ。周りのメンバーに心配されながらも、ジップラインに挑戦していました。ジップラインが終わった後は放心状態。水でも高いところでも、苦手なことに果敢に立ち向かっていくリノかっこよすぎる。そしてリノの最大の弱点がもう一つ。それは、ハンジソン。ハンジソンにお願い事をされると、いやいや言いながらも最後はしっかり言うことを聞きます。そしていつもまんざらでもなさそうな顔。リノを扱えるのはハンしかいないとも言われており、メンバーからは、リノ専用調教師、とも言われています。二人はお互いにチャギヤと呼んでおり、もうラブラブ夫婦そのもの。いつも距離が近く、二人の世界に入っていても、当たり前の日常すぎてメンバーも何も突っ込みません。ハンといると穏やかな表情になるリノが可愛くてたまりません。やっぱりミソはガチ。
これまでの話を聞くとなんだか頼りなさそうに感じるリノですが、実は筋トレオタク。暇さえあればボクシングに行ったり筋トレをしたりして体を鍛えているそうです。バブルでもよく今から筋トレをしてくるとステイに報告しています。デビューしたての頃は筋肉マッチョというイメージはありませんでしたが、今ではチャンリン、バンチャンと並ぶほどの筋肉マン。ですがリノは筋肉を見せつけるタイプではなく、静かに筋肉を育てるタイプ。普段露出の少ない洋服を着ることが多いので、リノの筋肉を見られることはとても稀です。だからこそ、たまに着るタンクトップから見える腕の筋肉がたまりません。腹筋を見せることがないリノですが、バンちゃんによるとリノの腹筋は食パンなんだとか。食パンってどういうこと？ステイの妄想が膨らみますね。リノは自己管理の鬼とも言われていて、常に栄養バランスを考えて食事をとっているんだそう。ステイからの質問で、ダイエットおやつのおすすめを教えてほしいと聞かれると、ダイエットをするのにおやつを食べるんですかとステイに喝を入れていました。ですが、その後にしっかり自分のおすすめのダイエット中のお菓子をおすすめしており、リノらしいツンデレな対応でした。筋肉ムキムキなリノのダンスはとってもパワフル。BTS のバックダンサーを務めていたほどの実力です。スキズのダンス面でのリーダーを担っており、ダンスを教えることがとっても上手。キングダムでボーカルラチャのアイエンがダンスチームとして参加することになった時には、人一倍アイエンのことを気遣っていました。いつもの悪魔っぽさのあるリノからは想像できないような優しくて丁寧な教え方。時には笑い要素も入れながら楽しくダンスレッスンをしていました。いつかステイにもダンスレッスンをしてほしい。実家で猫を3匹飼っていて溺愛しているリノですが、リノ自身も猫っ気があるんです。動くものに興味を示して目で追ったり、懐いている人にしか見せない顔があったり、交友関係は広く浅くというよりかは狭く深くのタイプなようで、芸能界でもあまり友達は多くないようです。最近韓国で行われたファンミーティングでは、着ぐるみのリービットの中の人がリノの親友だったと話題になっていました。親友と一緒にステージに立っていたからか、この日の公演はいつもより自然体なリノの姿をたくさん見ることができ、ファンは大喜びでした。V ライブではリーダーのバンちゃんからも、リノは少し猫みたいですと言われるほど、水が苦手なところも猫にそっくり。猫を愛するあまり、行動までもが猫に似てしまったのかもしれません。コメントや高評価、チャンネル登録もよろしくお願いします。